なんか 変なのに目覚めちゃったらどうしよう。いやずっと見てたもん、こっち、うちらが走ってる時。ちょっとクロロ疲れるね、ランウェイ思って。眠さ増したもんね、飯食った後だから。普通にウサマとミヤビくん言い合いしてたよ、喧嘩、うん、それでもなんかじゃあ会わなきゃいいじゃん、なんで会うんよ。じゃあ来いよみたいな感じでなんかなったんじゃないの、どっちかが。怖っ。カスガイ、高い、大切だ、宝物だよってこと。みんな閲覧のためのネタ、そうやって思うのもね。これが何、子はカスガイ、どういう意味、子供は宝だよってこと。初めて知った。クロロは多分25ぐらいかな。キーカちゃんありがとう。うちが30になってでしょ、4つか5つぐらいかな。27だったっけ。違うわ。子供への愛情から夫婦の仲が和やかになり、縁がつなぎ保たれることの例え。すごい言葉。でも漢字が違う、子は春日井の。そんな、あ、クロロ28か。あ、ザッキーと勘違いしとった。ありがとう。誕生日で収益消せるきり、てめえのために稼いでんじゃねえんだよ、オンダさん、オンダさん、あらもう席を切るゲイツさん様、オンダさんがいないとやっていけない、やっていけない。ふむさん、二人の収入が気になるっていう、なんだろうね。なんかね、ハイサイさんの動画切り抜きに、なんか昔のウサマのなんか動画があって、ちょっとした10秒ぐらいの動画なんだけど、めっちゃ札束をこう見せびらかして、ああやってるの見た、俺も見た、うん、でこれいつとか思って、でもなんか昔っぽいな画質的にとか思って。あの人の携帯いつも昔っぽいじゃん、うん、こんだけ、ね、そう、俺はなんかそのお金を投資するからビジネスパートナーが欲しいみたいなこと言ってたね。なんか見せびらかしてたみたいな感じ。あれ本物、嫌だなと思ったじゃん。あれ本物と思っちゃうよね。なんかこうしてたよね、こうやって嫌だなって思ったうち。なんか金持ちほどケチってなんか言うじゃん、詐欺師っぽいよ な, なんかごめんなさい金持ちの人、もうなんかそうやって聞いたことあるから。金持ちほどケチ、うん、じゃあ俺は金持ちってことか。すんごいケチだろ。メモ帳あるよね、メモ帳。ダメダメ、ストレス書いちゃダメ、書いちゃダメ、書いちゃダメ、かゆいよね。俺もなんか天敵なと、言う、話させろよちょっとぐらい。さエミリさんのガス抜きさせてあげてよ、好きなこと話させてあげてよ。溜まってんだよエミリさんも、いろんなさ、ね、ね、その話すんなよすんなよってさ、聞きたくない人は聞かなきゃいいだけじゃん。好きな話させてあげてよ。知らないよ、もう儲かってるのかどうかなんて。ミミさんわかんの、儲かってるかも。知らない。ありがとうヒロミさん。あんまりね、付き合ってもなんかそんな気にしなかったから、うん、うん、どうしたのその服、コスプレ。なんかエミリさんの私服みたい、こういう私服着そうなんだもん。エイヤちゃんありがとう。そう、一つ年取り取りまして30歳になりました。と年、あ、年じゃないや、トイレとか大丈夫なのか今。うん、うん、大丈夫。なんかお酒やめたからかな、ほんとタバコの本数が減った。いいことといえばそれだけかな。うん、ほんとあとない、いいこと。お酒飲んだタバコ増えるよね。ね、なぜか知らんけど、めっちゃタバコ吸わん。うちはそうだった。これからいいこと起きる。
なんかもうちょっとなんかうまく人と関わっていけたらいいなと思う。人とたくさん揉めたからさ、お酒によって。だからせっかくお酒やめる機会ができたから、なんかね、丁寧にね、人と絡めていけたらいいなと思う。で、ほら、ルイージも朱雀くんとか紹介してくれたり、こうやってバトルで人と絡むことを教えてくれたりとかしたからね、うちの枠なのにさ、こういっぱいしてくれてるの本当ありがたいなって今さっき思ったからさ、なんかこの機会を大事にしたいなと思って、そうだね、なんか不安になるけどね、酒飲んでないと。でも今我慢できてるから飲みたいと思うよ。飲みてとか思うし、スーパー見て絶対チラって見るしね、お酒。今日もスーパー行ってチラって見て、絶対見ちゃうんだよ、横目で。でもね、一滴でも飲むとね、ダメっしょ、意味ないじゃん。おー、ありがとう、ルイージくん、ありがとう。飲みたくなったら金梅を見よう。金梅さんに通知取ってんだよね、 X。 今もちょんちょんちょんって来てたけど、本当にね、そうだね。今日もなんか抜きに行ってるでしょ、病院に。ね、金梅さん飲みすぎ。こんなに閲覧あってアンチ全然いないの、すごいね。潜ってるよ、アンチは。肝臓壊してからノンアル飲んでる。ああ、うちもね、あの朱雀くんとあのご飯行った時はノンアルコールビール飲んだ。でもだからって何もなかったよ。ちょっとやっぱ炭酸でちょっとなんかお腹いっぱいになったぐらい。でもなんかノンアル飲んだらなんかちょっとだけ酔った雰囲気になった、不思議。カラコンはアスカキララの恋するバンビ、こんなやつ、茶色っぽい、あんまり縁がないやつ。やば、マイク大丈夫か足は今ね、あぐらかいてるから大丈夫。黄色い目が、まあ、白ではないよね。バブが入浴の時にとか言ってる、言っとけばいいじゃん。バブをネタにしたこと許さんって怒ってる。バブをネタにしたこと許さんって言ってる。だから俺は自走に持っていくって怒ってる。ってこと？自走がとかも言わせとけばいい。言ったらいいやん。自分がしたいようにしたらいい。いちいち言わんで行動に移せばいいやん。男にね、二言はないとよ。一回言ったこと言うなって。タバコ吸っていい？いろいろ言うてる？一人でいろいろ言うてんの？どういうこと？みやびくんって言ってるの？あ、みやびくんとまだ電話してるんだ。まあでも、まあうち今日みやびくんから LINE 来たけど、さっき多分あれだよね、うさまに電話する前にエミに電話あったよね。そうそう、今日 LINE で退院と誕生日おめでとうって来とって、で素敵な1年にしてねって。でさっき電話かかってきたのよ、 TikTok やってすぐぐらい。でその後電話出なかったらすぐうさまに電話してるよって後飛んできた。まっすぐっていうか、そう、閲覧のためにミトラの話題出すしかないんじゃない。
あ、マルさんだ。ケンジ君来て。あ、撮ってくれた。おめでとう。ありがとうございます。ちょっと待って。おめでとう。デビタがね、ケンジ君なんで、ルイージ君。マルさん、来てくれた。よく、いやいや、来てくれて、よく撮ってくれた。ご無沙汰してます。すいません、最近ルイージさん撮ってくれないですね。違うんですよ、なんか全然盛り上がらなくて盛り上がらないんでね。違うんですよ、違うんですよ、そうそう、俺の輪っかがバトルするとしぼんじゃうからだから、いやでも、まあまあまあ、その通りで、まあ、ルイージさんの言う通りやね。ビビっちゃうんすよ。やっぱ、あれですか、戻っちゃうんですか。戻ってはないです。復縁はしてない。気まずい感じ。どこを目指すような感じですか。すいません、僕も飲んでるんで。いい関係、やっぱ子供がまだ赤ちゃんだし、ああ、お互いにね、支え合っていければいいねってぐらいで。ああ、ルイージさん、なんだかんだ言って優しい。優しい。と思うんすよ。マルさんに俺の何がわかんだよ。ちょっと、なんか恨みある俺。ないっす。でも、マルさんもシングルファザーですよね。そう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 。すごいなと思って。せっかくなんで、いっとき、たぶん、うち多分スカスカかもしれないですけど、盛り上がらないかもしれない。いっときますか。せっかくで、エミ太郎さん、おめでとうございます。え、30歳やんね。30歳です。おめでとうございます。ありがとうございます。すいません、盛り上がらないとは思うけど、すいません、ちょっと。ほんと、これ大変ですよ、丸さん。そこまごめん。なんか、タップで3000ぐらいいっちゃうから、スピチャの時に、はい、ポイントが3000とか4000なんですよ。なんか、ハートミーもやらない方がいいんですよね。そうそうそう。なのに。ポイントになるやつを全部やめといた方がいい。そう、それ、なのに結構、スピチャのポイントがすごい高くて、俺らも足引っ張られてるっす。はい、ああ、でも、これ逆に作戦にもなるんでね、相手に取らせないっていう。あ、僕のところはもう999は絶対取れないですね、今やって。ちと出るか、京都出るかなんで、ほんと、よろしくお願いします。お願いします。すいません。じゃあ、うちもうスカスカなんで、ちょっとお願いします。おめでとうございます。曜日なんで、ほんと、バトルしてくれる人ね、いないから、助かります。本当にいや、めっちゃ来るでしょ、多分。日韓上の方やし、めっちゃ。で、クロロと2回やっちゃうくらい、もう。友達がいなさすぎて。え、だってもう、異次元だもんね。でも、これタップでしょ、これタップでこんな言ってんのやろ。すごくない？タップお願いします、タップ。タップお願いします。行き過ぎても怖いんだけど。いやー、うちも行けたら。うさも普通に配信してるよ。俺なんかさっきスラったら出てきた。いけたらでいいんで。あ、スタップお願いします。スタップお願いします。スタップお願いします。スタップから。これ本当に今のところ誰も、あ、やめてやめて、タップだけにして、タップだけにして、タップだけにして。あ、リス、栗持ったリスは投げない方がいい。で、これタップだけでスピチャーどんくらいになるのか。今、クリーン。でも3000はいくね。僕のざっくりな計算3000、3000とかになりそう。今、バラクリが4つぐらい来たっすね。4つぐらい。それ以外はほとんど。バラクリ4つで、3000ぐらいいくそう。そうっすね。タップお願いします。タップお願いします。ありがとう、タップ。タップお願いします。タップ完了、タップ完了、タップ完了。爪タップお願いします。爪タップ。スピチャッ！あ、40？ 2 倍。40でいける。あ、やっぱりタップだけでいい。40。あ、いやいや、タップが強い。120、120ポイント。一人バラじゃないと、一人一個までしか多分カウントされないから、1バラだよ、1バラ。いや、どんだけでもいける。一人120バラでもいけるよ。一人120バラでいける。120バラいける。ありがとう。よし、感想した。ちょっと。これ行こう。もう、バトルなんで、バトルはもう、関係なしで。ここから2倍でお願いします。ここから2倍。眉美熱っ。ここから2倍。ありがとう。ギフトお願いします。よかったら。100でも200でも倍になるんで、お願いします。みほ。ピッコありがとう。ピッコちゃんありがとう。チャッキーさんありがとう。エムちゃんありがとう。
あやともちゃん、けいちゃん、ありがとう。けいちゃん、ありがとう。ありがとう。はにちゃん、ありがとう。ミューラス30秒。2倍中にお願いします。ありがとう。マルさん、来るよ。あれ使ってくるから、グローブ使ってくるからね。ありがとう。いや、うちグローブない。ルイジさん、グローブないと思う。本当にない。本当にない。ミチさん、ありがとう。ありがとう。強い強い強い。ちょっと、もうちょっと食らいつこうち。ちょっと、さすがに、ちょっと、頑張ろう。もうちょっと頑張ろう、うち。もうちょっと頑張ろう。もうちょっと頑張ろう。もうちょっと食らいつこう。もう泣きそう。もうなんか泣きたくなってきた。マコさん、わーん。マコさん、ありがとう。ヒヨちゃん、ありがとう。ヒヨさん、ありがとう。ゆりこさん、ありがとう。あと1時間半生。やってきない。ゆなさん、ありがとう。あ、でも、強い。1分30秒。1分30秒。すいません。なんか、本当にすいません。ちょっと、うち盛り上げよう。ちょっと、うち、誰かグローブ行こう。グローブ、ある？ごめんなさい。いや、ええ今のはくしゃみ。咳？くしゃみ？機関銃です、さっきの。ああ、機関銃？ある。行こう。30秒で行こう、じゃあ、グローブ。来るよ、みんな逃げて逃げて、グローブ来るから逃げて、ルイージさん、グローブ行こう。いや、でも多分ルイージさん、多分誰も、なんか、ユナさん、ありがとう。どうなんかわからん。来るかもしれん。来るんだったらまくれる。うちいたらまくれる。ありがとう。でも30秒で行こう。お金行けるか知らんけど。わっしょーい。すいません。21。日韓20位以内目指してんすよ。すごい。21。すごい。何位あります？最高。僕最高12位とかじゃないですか。すごい。12。3人ママさん、アラブの席を見る。グローブ来た。ちょっと、行けたら行って。行けたら頼む。あー、ありがとう。聞きよう。しょ。向こう来た。ちょっと待って。いやー、聞きありがとう。5倍。追いつけるか、追いつけるか、残り10、9、いやー、おい、聞くんじゃない、ワンチャン、いや、5、4、3、2、1、1、いや、無理かー、アラブの席をビリゲイツ、ちょっと待ってますし、あ、勝った、いや、最後1万まで追い込みたからね、しかもなんか、無駄にグロー、ハンマー使って叩く。なんで俺ハンマーで戦えたんや。すいません、これこのまま投げたらこのままやれる。このままやる。あ、今投げるんですよ、ハンマー。今投げたら嫌がらせでペチペチ叩けるってことですか。そう。ああ、こうね。あ、でもすいません、この後行くんですか。あ、ランマルさん、あ、20位になったって今、はい、おぉ、マルさんのおかげで20位に今、これをキープできるかと1時間は、僕のおかげではね、リスナーさんのおかげ、それおめでとうございます。僕は仲良くしてほしいです、2人に。こちらこそ、もうぜひ、ぜひ、本当にこれ心から、いや、嬉しい。すいません、いや、すいません、あ、呼んだんですか。お互いミュートで、あ、お互いミュートで、あ、はい、ミュートで、はい、いただきます。グミグミさん、ありがとうございます。マジックミストミスト、ありがとう。エリナンさん、ありがとうございます。グローブナイス。ラルミルさん、ありがとう。ありがとうございます。ラルミルさん、イッピさん、ありがとうございます。姫あさみ姫さん、ありがとう。ミチさん、ありがとう。ネズさん、ありがとう。三人ママさん、ありがとう。ハッピーさん、ありがとう。ハッピーさん、ありがとう。みんな、ありがとう。みんな、ありがとう。強い、ありがとう。で、あ、マルさんのリスナーさんも、はい、ありがとうございます。おめでとうございます。ちょっと。くしゃみだった。泣いてんのかと思ったらくしゃみ。くしゃみ。そこから泣いてんのかと思ったらくしゃみだった。あ、なんか今ちょうど見たら、ランマルさん見たら、ちょうどなんか金髪の人だったから、名前忘れた。金髪の、
でもゲームボーイ壊したでしょ。なんだっけ名前。ミカママさん？いや、違う。ミカママさんの事務所だから知らないわけがないから。ゲームボーイ壊してる人、金髪の男の人。誰だっけ名前。あ、カイポン、カイポンって言ってる。あ、そうそうそう、そう、と戦ってる。この人。ああ。多分、絶対行った方がいい。いや、やったんすか？はい、やった。ランマルさん。バトル絶対と会話できないんだよ、大丈夫？いや、一緒にやった方がいいと思う。これを、ルイージーさんが全力でやった方がいいと思う。これを。踊ってないね、なんて、みたいな。ああ、なんて、ね。踊ってないかもしれない。踊ってください、今日は。すいません、失礼します。もう時間がもうあんまないんでね。あと1時間半なんで。すいません、失礼します。ありがとうございます。おめでとう。丸さん、ご丁寧に。いい日にしてね。おめでとう。親に感謝やで、今日。親に感謝。今日は。親に感謝、はい。すいません。またね。すいません。親の目になってる、丸さんも。素晴らしい。え親の目になってる。失礼します。ありがとうございます。あ、ちょっと待って、落ち。晩酌楽しみ。ちょっと待って、なんで落ちれないの落ちるんじゃないか。ちょっと天然だよね。ちょっとピンコツなピーコツな感じがする。やばい、またテキスト出さない。テキスト、オーマイガー、テキスト、クイック終了。バグ多すぎな、ほんと TikTok やばい。めっちゃ笑うじゃん。おとなしい、寝た。起きた、思ったら、タバコ吸って、日刊怖いね、これ。すぐ21になったりさ、いろんな人がこう上がってきてるからね。起きた思ったらタバコ吸うて、エル泣いてたら、うるせえんだよ、黙れよと言うて、また二度寝したりしてた言ってるよ。当たり前だろ、いつも通りだ、そんなの。だから何、うるせえよって言ったことはあるよ、うん、否定しないよ、うん、あるよ。あーね、でもそれはもうなんか、なんていう、L に対して言うんじゃなくて、なんか空間に対して言うって感じ。あー、うるせえ。皆さん聞いてください、今359K なんですけど、多分結構上位の人が多分12時までにつけない人多いでしょ。もうやってない人多いもんね。新やっちょ優しいなの、なんで。下もあんまり競ってる人いないから、これ400超えたら結構勝ちゲーかもしれないね。てかじゃあうちも一個言っていい？なんかそんなこと言うなら、あいつのリビングの部屋、掘ったて小屋みたいに汚いけん。掘ったて小屋がよくわかんないけど、もうぐっちゃぐちゃ引くぐらい、うん、病気かなって感じ。以上、1個目。いいんで、無視してるのが一番、うん、これね、みんなアンチが行ったり来たりしちゃうから。まだいっぱいある。暴露が小さいよ。優しいんだよ、俺には言ってるよ、ウサマのね、こんな暴露あるよって。けどエミさんね、やっぱり優しいから言わないね。多分どこかでまだウサマのこと結構、エミさんはなんかまだある気がするよ、愛情が。だから新八が行くって言ってた時、全力で否定してたでしょ。これお水、否定してた。バグーね、同じ土俵に立ちたくはない、ちょっと引くもん、うん、うちもね、ルイージが言ったから言うけど、見たりしてるんだよね。なんかうちのこと言わないかなとか思ったりして、なんか暇な時とか見たりするんだよ、あのみんなも知らないサブアカとかで。
パブも言ってる。言わせられてんでしょ。パブも一緒になって悪口言ってるんだって。じゃあさ、お前の子供のさ、干潮癖やめろよな。干潮してくんだよ、あの場にならないように気をつけろよ。ガキはよ。これね、大門さん、20位以内今日いきなり目指すって言ってやれるもんかね。疲れたな。お風呂でなんかされたりするわけねえだろ。いいよいいよ、エミリさん、歌でも歌ってするわけねえだろ。そんな趣味ねえわ、うちにねえわ。蘭丸さん、あ、バトルしたいね、できれば。歌う、歌う。やばくない？あいつマジムカつくわ。超ムカつく。シラフでこんなムカつくとよ。あと1時間25分。あ、コラボオンに？ちょっと待ってよ。してるよ。してるしてる。レオ行こう。バトルして呪文聞きたい。挑発に乗るな。狙ってる？マジか。そういうこと？警察と児相に動画渡したらしい。何の連絡もないけどね。うちは至って平和なんですけど。はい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 。はいはいはい。はいはいはい。無視するか。番だけはね、ちょっと無理だね。ちょっと疲れちゃった。ママ頑張れって、頑張れ。やばくな、誕生日に嫌がらせ。サンさんありがとう。髪撫でてくれてありがとう。今ないんだ。こうやってぼーっとしてる間に抜かれたんじゃない。ちょっとランウェイはきついきつい。21位で止まってる、ちゃんと。いや、でもね、意外とね、上やってないから順調にやって。お、レオさんって人が来た。いい？いいよ。あ、すいません、こんにちは。こんにちは。こんにちはです。すいません、こんにちはです。レオと申します。はじめまして。はじめまして。あ、フォローありがとうございます。すいません、ちょっとなんか検索したけど出てこなかったんで。すいません、わざわざ来ていただいて。いえいえ、全然。なんか、あ、ごめんなさい、忘れてました。誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。嬉しい。はい。あ、それなんか、そう、なんか、風のお店の待機場じゃないですよね、なんか。違います。すごいこっちでコメントが来てるんですよ。違いますよね。ごめんなさい。なんか変なこと言っちゃって。暇な嬢じゃないです。ですよね。ごめんなさいね。すいません。今なんか、はい、ルイージーさんいらっしゃらないんですか？あ、いますよ。今ちょっと休憩してて。ああ、そうなんですね。あ、ルイージーと仲よろしいですか？いや、1ミリも仲良くない。そん、まあ、いや、結構仲いいですね。
よかったよかった。はい。なんで、いや、よかったら、ごめんなさい、なんかちょっと売名してる形にはなっちゃった。ああ、すごい、ルイージさんだ。僕、ルイージさん大好きで、ルイージさんですね。いや、嘘だよ、嘘だよ。この間コラボして、ね、上がってきてくださいって言って、電話、コマンドで上がってきてくときに、あ、話す価値ねえよ、お前って言われて切られたから。すげえそんな怖こかと言ったから、うの？いや、多分そんなこと言ったことはないんですけどね。めっちゃ怖かったから。いやー、でも僕はそうなんですよ。やっぱどっちかというとマリオさん派なんで、まあ確かにちょっとルイージーさんかみたいな、ちょっと、あれはありましたけど。なんだろう、すごく、なんかバトルを、どうしてもちょっと一戦したいみたいな話やったんで。どっちが？あ、ルイージーさんが。したくない、したくない、全然。全然したくないっすよ。足つっちゃった、足つっちゃった。暇だったから、もうお客さん全然入んなかったから、足が、全お然お客客さんって何？オーナーとジョーじゃないですよね。さん。違います。オーナーとジョーじゃないですよね。ああ。紐です、ただの、ジョーの紐。あ、紐からジョーの紐。はい、紐から。そうです。いや、ごめんなさいね。なんか、いや、誕生日だから、なんかどうしてもグローブが必要だ、みたいな話聞いたんで。いや、レオあれあっさん強いじゃないですか、絶対。そうなんだ。レオさん強いよ。全然強くないんで。有名だあもん。れだったら。あ、よくね、コメント欄でも、レオだ、レオだってよく見ます。いろんな枠でも。あれ？ありがとうあれ、なんかハロウィンかどっか、なんとかし、なんかあれっすよね、渋谷にハロウィン行ってましたよね、多分。自分、はい、渋谷のハロウィン行ってました。その時に、俺、マジで閲覧全然2、300とかで伸び悩んでて、うん。ね、あ、レオがいるよ、レオがいるよ、レオに突した方がいいよ、大手だよ、大手だよって言って、くっそ、変な仮面かぶってアウトカメラばっかしてるくせにくっそと思って。全然多くないですよ、自分だって視聴者。今もだって実際、視聴者、ルイージさんの方が多いんで、全いや、ほんと、俺、最初ほんと伸び悩んでたんですよ。他の配信サイトから来た時に。全然、伸びなくて、ハロウィン行ったらほんとずっとね、レオさんに凸しろ、凸しろって言われて、俺、マジ、根に持って僕たなんてね、全然僕なんてもう、ほんと、ずっと300で伸び悩んでるだけのやつなんで、気にしないでくださいね。全然、いや、ルイージさんはね、ほんとに。今 3.6K いるんですよ、だって向こうは。あ、はい。すみません、仮面は取ったりできるんですか？してないだろう、どうあ、考えた。一応、バトルやって、負けた時とかに取るみたいな話はさせてもらってるんですよし、よ。見るぞ。よかっよし、た見ら、るぞ。ただ、もし、バトルするってなって、まあ、僕も仮面一応かけてるわけなんで、もし負けたら、どうしよっかな。願いします。エミ太郎さんが、カラオケ配信で、なんか酔っ払った時にやってたやつ、ちょっともう一回ここで出してもらうこととかってできたりしないですかね。何をですか？そんなとこまで見るの？いやー、カラオケ配信の時のやつ、もし僕がバトル勝ったら、ちょっとカラオケ配信のやつやってもらったりとかできないのかなっていう。カラオケ配信の何ですか？僕が、見たのは、カラオケ配信中に、ちょっとまあ、TikTok では言いづらいやつにはなってくるんですけど、まあ、うちのエミリー基本 NG ないんで何でもやりますよ。NG ないんですか？ありがとうございます。本当そう。よかったら再婚のキスしていただくとかっていうのは厳しいですかね。すごく、再婚のキスをしていただくっていうのは。僕がもしバトル負けたら顔出し。なんで、やっぱりまあ同じレベルだったらよくわかんないんですけど、再婚のキこれスし感て、じたね。あ、そうですね。それちょっとやっあ、ていそたれだく。は。なんなら、これ以上じゃなくて、こっちでもいいですからね。面白い。お願いします。マジで。お願いします。お願いします。あ、じゃあ僕が勝ったら、公開でいけるってことなんですか？全然いけますよ。ええー、負ける気がしないんでね。お願いします。お願いします。みんな勝つぞ。レオさんの顔見たいだろう、どう考えても。見てみたい。見俺のてよみり有料配信やろ。俺のより FC2 やろ。見てみたい。みんない。タップタップ。タップからだよ。みんな先走っちゃダメだよ。ギフト投げちゃダメだよ。タップだよ。すごい。タップすご。見てください、このタップの。タップだけだよ。ダメだよ、ギフト投げちゃダメだよ。ダメだよ。
メだよ。先走っちゃダメだよ。ダメだよ。トップだけだよ。トップだけだよ。チーカマ一人ね、ダメだよ。チーカマダメだよ。タップおもろ。タップだけ、ニコロダメだよ。ダメだよ。タップだけだよ、ニコロ。ニコロと聞いて。タップだけだよ。タップだけだよ。レオの顔が見たいだろ。3.8K なんだ。すげえ。ダメって言ったよね。ダメって。ほら、龍がダメだよ。ダメだよ。これタップですか、これ。え、ギフト来てますよ。ダメだよ。みゆきダメだよ。バラもダメ。ダメだよ。タップだけだよ。すげえ。バラダメだよ。やば。すげえ。タップだけだよ。みんな、レオの顔が見たいって4000人集まってきてよ。ズルしてないですよね、それ。やば。すげえ、ほぼタップでこんなに行くんだ。すげえ、こう。投げちゃダメだよ。ダメだよ。タップだけだよ。おもろ。やば。ピチャまでタップ頑張んないと。すげえ。やっぱこれが。タップだけだよ。タップだけだよ。バラダメだよ。ダメだよ。バラ投げてる。本領ゼロかな。ちょっと待って、いや、こっちでチート使ってるってコメント来てるんですよ。一回切ってもう一回やり直すことできないですか、これ。多分チート使ってますよね、多分。ズルしてんじゃないかって人、おそらく。いや、こっちでコメントでちょっと一回やり直せって来てるんですよ。下見てください。下のこのランクのほら3とかでしょ、10とか投げてる。多分ランキングオフで4000コインとか投げてたりするんじゃないですか。ちょっと違反って来てるんで、いや、チートってコメント来てるんですよ。スピチャ、スピチャ来た。スピチャ来た。ほら、これチートでしょ、これ。いや、チートだよ。タップで5000ですからね。500だったらいけるじゃん。みんな10ずつ投げてくれれば、10ずつ投げてくれれば、10のなんか。いや、すごいな。インサイダーだよ、マジで。インサイダーで。にゃんにゃん、ありがとう。しょうがないな。わかるだよ。でも、レオさんめっちゃ強いから、マジで。油断しちゃダメだよ、みんな。うん、レオさんマジ強いから。顔見るぞ、レオさんの顔。顔見るぞ。顔見るぞ。顔が見たい。スタンバイ中、今です、今だよ。今投げろ。今です、お願いします、よかったら。本当でしょ？エムチありがとう、エムチありがとう。ボロクソにしてやれじゃあ。お席はビリエッサさん、フローマンがやってない。リンチョ、リンチョ、あなたの席はビリエッサさん、リンチョがやってない。ありがとうも、ありがとうも、ありがとうも。ありがとうも、ありがとう。ありがとうも、ありがとう。ありがとう。これズルでしょ、これ。テリーありがとう。キキキキ、あなたの席はビリエッサさん、キキがやってない。ボタンでボタン。あなたの席はビリエッサさん、アメリカだろ、これ。キリって最高。エリナ、エリナ、あなたの席はビリエッサさん、サマ。手丸ありがとう。アラブの席はビリガイサンサンサン、チロルがいないでやってない。いろいろと。ネズネズ、アラブの席はビリガイサンサンサン、ネズがいないでやってない。姫、姫、アラブの席はビリガイサンサンサン、姫がいないでやってない。マコマコ、アラブの席はビリガイサンサンサン、マコがいないでやってない。エリナ、エリナ、アラブの席はビリガイサンサンサン、エリナがいないでやってない。家賃、家賃、アラブの席はビリガイサンサンサン、家賃がいないでやってない。これ勝てないですね。赤ちゃんこの時間まで起きてるのかわいそう。赤ちゃんが何が起きてる、もうこの時間にももう早く寝てほしい。赤ちゃんありがとう。ミニゲーム10ゲーム5個のすり切れ、カイジャリ水魚の水魚末。ありがとう。16,700。これ勝てないぞ。負けないよ。10ゲーム言わないとやっていない。10ゲーム。やっていけない。10ゲーム言わないとやっていけないらしい。やっていけない。いやー、これね。みんなラスト37秒で、グローブ来るよ、グローブ。グローブ来るよ、みんな。グローブ、グローブ。赤ちゃんずっと寝てて、今たまたま起きただけです。今たまたま起きてしまうような音量で喋ってただけなんです。お願いします、最後5倍。レオの顔見るぞ、レオの顔見るぞ。ありがとう。うわ、これ勝てないな。マジか。ありがとう。ヒロイありがとう。赤ちゃんありがとう。うわ、マジか。いや、負けちゃった。ありがとうございます。仕方ないですね。強かった、これは。
仕方ない。ちなみに今日エミリさん誕生日で、今日の朝初めてあのランクとか日刊とか初めて知ったんですよ、俺が教えて。バトルの戦い方も分かんなくて、タップ前とかに普通にギフト飛ばしまくってて、何にも戦い方も分かんなくて。どういうこと？はいはいはい、分かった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 、うるせえ、どっか行けってお前マジで。始まったから、これがレオ劇場だから。黙れ。あ、すいません、ごめんなさい、すいません、ちょっと。おばあちゃんですか？隣人が。隣人、うるさかったからじゃない、俺らの声うるさかったからじゃない。すいません、ちょっとあのアラブの石油王ってうるせえって言ってましたね。あ、仕方ないですね。やっぱあの一回ランオフで、あ、ランオフじゃない、あのミュートで呼んでいいですか？ランオフで読み上げるんですか？ランオフで呼んでもいいんですけど、ミュートで呼んでいいですか？はい、大丈夫。ああ、全然、はい、大丈夫ですよ。読めよ読めよって、読めよ読めよって、俺らギフト投げたから読めよって、すごい。あ、読んでいただいて。はい。エリナちゃんありがとう。グローブありがとう。ボタンちゃんありがとう。ハンマーありがとう。エイちゃんありがとう。ハンマーありがとう。もう。チロルさんありがとう。ハミさんありがとう。リンちゃんありがとう。ネズさんありがとう。アヤトモちゃんありがとう。ヤッチンさんありがとう。エミちゃんありがとう。みんなありがとう。みんなありがとう。タップありがとう。ありがとう。ランフの方もね、ありがとう。あー、キコちゃん、MO、カジさん、レモンサー、リサラ、ヒトミ、ニャンニャン、テマル、ピロリ、エリ、ありがとう。レオさんのリスナーさんも、レオさんもありがとうございます。ありがとうございます。レタさん、ありがとうございました。はい。まあ、この後もね、一応あと1時間あると思うんですけど、エミ太郎さんも、あの、ランキング目指して頑張ってください。トップ20入ったら多分なんか枠もらえると思うんで。頑張ってください。お疲れ様です。違う。またコメント見れない、コメント見れない。どういうこと？あいつワンワンの彼氏なんだよ。ああ、なんからしいね。そう。だからこういう。いつも逃げるの？ああ。いい人だと思ったのに。な、なんかワンワンに似てるような、あの手のひら返しっていうか。本当に彼氏なの？あれが面白いと思ってるってところが。ランマル待ってますだって。なあ、疲れんなあ、これ。バトル。18位？逃げ切れるか、これ。でも、やっとかないとね。フレーム欲しい。言っとくか。ごめんね、みんな。ほんと、ごめんなさい。ゼニゲバとはこういう女の子と言います。よいしょ。いや、エンタメって結局さ、こう、お互いがさ、いいよって言わないとエンタメじゃないのよ。こっちはさ、リスナーさんに頑張ってギフトさ、せびってさ、買っちゃったんだから。それでエンタメって言うんだったらさ、詐欺って言われる俺のさ、俺、ね、福岡まで来たのに俺も詐欺って言われてんだから。そう、髪切ったよ、これ。前髪切ったよ。うん、よかったね。切ってくれた。ミカママレベルにはまだいけてないと思うね、エミリさん。いくら頑張っても。なんか1日バトルでだったらもしかしたらミカママにワンチャン勝てるかもしんないけど、そう、20位内でフレームもらえるらしい。あのフレームってさ、あれ1回もらったらずっと一生フレームもらえんの？ランマル強いんだ。強いだろうな。1日だけ、ええ、スクショ撮ってそれでやるんだって。あ、スクショして使うんだ。まあそれでも一生もんじゃね、うん、うん、絶対スクショ忘れそうだよな、エミリさんな。明日とか一回も配信つけなそうじゃね。つけるわ。金子さん嫌い俺。金子さん、あ、しきさんね。しきさんがいいと思うね俺。でも、しきさんをラストバトルに取っといた方がいいんじゃないか？おむつ替えた。おむつ替えてくる。いいの？うん。当たり前だろ？誰の子供だよ。今日、してないんだよ。俺たちの子だろ？ラストはやっちゃうやろう。ランマルさん優しい？
配信やってるやつ。うつぼって誰？えみたろちゃん次めっちゃ好感上がった。次カーゴンワンデーをずっとつけてる。やっちょさん配信やってないじゃん。ミカママ式さんやっちょ。ミカママさんと話したことないね。知ってはいる。うん、なんか高田久美みたいな人っていう。ミカママさんはやってない。あ、エリネイって人も新やっちょの枠見てたらよく出てらっしゃるから知ってる。名前とお顔は。ランマルさんね、うん、あのさ、みやびとウッソ、みやびとウッソま慣れ合い芸してたから全然楽しくない。あ、な、慣れ合ってんだ。なんだ、なんかご飯行こうとか言ってんでしょ。ナイスもいいじゃんって。らんまるさん多いね。ナイスさんも強いからな。ごめん、あくび。ちょっと待ってよ。なるほどね。ごめんね。変えてくれたの？やってます今。はい、やってます。勝手に3月29日。うちは誘われてないよ。いやね、結局あの人らもね、なんかもうエンタメに必死だから慣れ合うよな最後な。ね、でもさ、慣れ合ったら面白くなくない？みんな人と揉めてるの見るの楽しいじゃん。喧嘩したら閲覧が増えるようにさ、抜かされちゃう。今18位だよ。ちょっと今あっという間だよ、一瞬で抜かされるよ。休憩しよう。ユニバ1個で抜かされちゃうよ。本当はうんち出てないね。うん、エミリーと一緒ってこと。本当だ、やっぱこう旅に出たらそうなるのかもね。俺3回ぐらい許可してる。俺、うん、めっちゃいいね、うん、ヨーグルト飲んでるから。間違えてヨーグルトこの昨日飲んだから。さっきしてるの。うん、いない。もう走る。ばあさんって誰？ヤバ吉って人が小銭稼ぎ落つ、修理代払って解決させたらって言って。ウサマのために稼いでんじゃないんだよ、うちは。わーさんいい人。ゆみたろちゃん良くないかららんまる行ってくれない。行ってくれない、ちょっと待って、行きたいけどちょっと今休憩中。シンシン、わーさん、めっちゃわーさんわーさんって言ってるんだけど、セッキーって誰も、うちわかんないんだよね。失礼。なんかさ、そのさ、リスナーさんにさ、誰いけ誰いけって言われるじゃん。うん、俺ら知らないじゃん。言ったらさ、リスナーさんにさ、
とりあえずあの人面白そうだから声かけてきてって素人の人に声かけさせるみたいなさ、無茶ぶりすぎるよね。まあ見てる方はね、うん、何もせんでいけん。そう、簡単に言えるやん。気まずいよな、俺ら全然さ、その人のこと知らないし、そう、お話しせない関係さ、ああ挨拶するのマジめんどくさいからね。しかもさ、気合わなかったらさ、あっちからしたらさ、なんで俺のこと知らねえのになんかコラボしてきたのかよみたいなさ、うん、超気まずいんだから。俺人見知りだからマジで嫌だもんね、知らない人にバトル行く。申請送ってって言ってる。もうちょっと勝手に話が進んでるやん。ちょっと待って、今は。しかもエミリーさんとか申請の送り方知らないからね、知らない人の。知らない人。話し方わかんないから、エミリーさんって。わかった、ちょっと待って。ランマルが送ってって言ってる。ランマルさん待ってる、だって。ランマルさんはちょっと、これ今、一本吸ったら。俺が本当に言ってるかどうか見てきてやるよ。嘘だったらそいつらブロックした方がいいよ、嘘ハトだから。マジ人騙すのよくないで。ランマル喋らない、喋らない人がいい。うん、熊本の人なんだ。はい、ひばりとひよこ、パパイヤ勝手に鳩飛ばしてるわ。誰に？バトルしたいって、バトルしたいって。誰に？ランマルさん。ランマルさん探してくれてるって。ああ、今探してる。嘘じゃん、本当は知ってるでしょ。わめいてたじゃん、これがうちの仕事だからって。なのに昨日は趣味でやってるだけだもんだって。大丈夫そう？何の話をタラタラしてんの？ラーマルさん来るかもしれない。あなた本当名前の通りの人間だね。勝手に鳩飛ばしてさ、バトルさせるってやばいわ本当。来た。なんで嫌なの？あ、行けたかな。あ、行きました。あ、エミタロさん。あ、どうもどうも。エミタロと申します。あ、こんにちはです。ランマルさん、ほんとすみません、なんか勝手に鳩が飛ばしてて、すみません。ランマルさんなんてちょっと恐れ多いって言ってんのに勝手に飛ばすんですよ、鳩が。あ、いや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 、すみません、お邪魔しちゃって。止めてんのに、ほんと。あ、いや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 、なんか閲覧が4000ぐらいいってるって聞いてたんですけど、すごいっす。誕生日なんでなんか応援されちゃって。なるほど、すごいっす。あの、いつも見てます、私。僕も見てます。ありがとうございます。ありがとうございます。振り抜きで逮捕されるとこよく見たん。あ、大丈夫です。いやー、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとう、にゃお、にゃお、にゃお、かわいい、にゃお、にゃお、かわいいんだけど。ありがとうございます。癒された生まれてきてくれてありがとう、にゃお、おめでとうございます。逮捕された時にね、ま、うん、まるさんがね、あの、やめてください、やめてください。ここの木の下に僕の大切な犬が埋められてるんです。黒木の犬が埋められてるんですよって嘘ついてて。ああ、はあ、はあ、はあ。なるほど。嘘ついてて、すごい椅子があって見抜かれて連れてかれて。そうですね、そうですね。ちょっとこれを、よいしょ、よいしょ。ね、なるほど。あ、ルイージさんはあれですかね、ナイスさんのとこ前行ってはった方ですかね。まあ一回ナイスさんの弟子だったんですけど、クビになりました。あ、そうなんですか。はい。なんかジュースを言い張ったんですよね。はい。あ、なんかジュースを言い張ったんですか。ジュースは、あ、ジュースを、ジュースを、あー、重曹、なんかね、ナイスさんの家に行ってありました。はい。はいはい。その時になんか突指摘始めました。あ、間違えました。ホージーという人です。ごめんなさい。似てますよ。俺似てねえですよ。名前がちょっとね、あの、ごめんなさい。ホージーとルイージー間違えちゃった。はい。あの、歌舞伎町よく散策してある人。はい、そうです。歌舞伎町にいて、なんか渋谷行ってるランマルさんに行って挨拶しに行ってよって言われるんですけど。人見知りです。
なるほど。いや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 。今日何の音楽ですか？踊る感じは、うん。今日はですね、まあその、じゃあどうしようかな。エミリさん今日誕生日なんですよ。よかったら。そうですね。じゃあ誕生日っぽい音楽で踊らせていただけたら。これでちょっと音楽ですね。よかった。ということで。一緒に踊れるなんて。ありがとうございます。一緒にじゃあちょっと踊らせて。というわけで、いやー、エミタルさん本当にお誕生日おめでとうございます。おめでとうにゃーにゃんにゃんにゃん、生まれてきてくれありがとう、にゃん、本当におめでとう、にゃにゃん、にゃにゃん、にゃにゃん。というわけで、このミュージックで、本当におめでとう、にゃにゃん、ありがとうございます。嘘でしょ、勝った。ランボルさんに勝っちゃった。いや、強いっすね。いやー、歌プレゼントしてもらったのに、歌じゃない、踊り。ああ、勝っちゃった。ありがとうございます。本当に、エミタルさん、おめでとうございます。一緒に横に並べて光栄です。あ、いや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 。疲れた。じゃあ、あ、じゃあ、読み上げます。ミュートで読み上げます。エリナさん、ありがとう。ありがとう、エリナさんに泣いてやっていけない。ピリカさん、ありがとうございます。ピリカさん、ありがとう。ピリカさんが泣いてやっていけない。ココロさん、ありがとうございます。ココロさんが泣いてやっていけない。コタママさんありがとうございます。コタママさんありがとうございます。三人ママさんありがとうございます。ありがとうございます。クロロありがとう。クロロありがとう。ちょっとね、鼻上げるの早かった。チロルさんありがとう。チロルありがとう。ミンポカありがとう。ミンポカありがとう。ミンさんありがとう。ヒメアズミヒメアズミ。ありがとう。ありがとう。みんなありがとう。みんなタップしてくれてありがとうね。タップしてくれてランオフの方もありがとう。ありがとうね。あ、すいません。エミ太郎さんとエミ太郎さんのリスナーさんもありがとうございました。ママさんもありがとうございました。ありがとうございました。こんな本当、チン、ね、出てくれてありがとうございます。ありがとうございます。どんどんお忙しいのに。あ、いやいやいや。ありがとう。応援してます。よかったら今度渋谷行くときよろしくお願いします。あ、いやいやいや。こちらこそよろしくです。じゃあ、本当におめでとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。おめでとうにゃお。にゃおにゃお。ありがとうございます。またです。ありがとう。ありがとう、皆さん。もう光栄すぎて、うちランマルさんはね、うち切り抜きにも上がってるんだけど、うち真似するぐらい好きだったから、あ、またバグってるわ。一人で喋ってるみたいな感じだ。いやーさあ、なんだろう。ね、歌のチョイスもね、トリプルエンだなんて、また洒落たやつ。ねえ、嬉しいわ。なんでだろうね、なんかさ、いい思い出できた、ほんと。一番警察沙汰になっててさ、なんか一番炎上配信者なんじゃないかなって思ってたんだけど、話してみるとめちゃめちゃいい人だね。めちゃめちゃいい人。なんであんなことしてんだろう、あんないい人が。16位。16位。これ逃げ切れるか、エミリさん。ちょっと見てみるわ、俺が。今11時13分。泣けた、ビビさん。どこが？なんで？ Happy birthday to you. おめでとう。いい歌だったね。初めて聞いた歌だった。ね、知ってる歌だった？なんか聞いたことあった。嘘。スーパーナイスくん。ナイスさんか。みんなほんと大丈夫？バトルいっぱいしまくっちゃってごめんね。明日から当分投げなくていいから。ほんとごめんなさい。来年まで投げなくていいと思う。来年の誕生日まで。もう誕生日だけでいいんじゃない？ギフト飛ばしてもらうの。うん、いや、ばあさんもな、ぶっちゃけ。おばあさんって人をちょっと存じ上げなくてね。ぶっちゃけナイスさんには勝てるかどうかわかんないと思う。勝てるかな。バトルって大体何分？勝ちたいんだったら、勝ちたいんだったら、ばあさん。1バトルどんぐらい？何分ぐらい？ 5 分だよ、5分。あ、5分。それもわかんないの。5分のタイマー出てるだろ、ここに。ああ。まあでも、なんかちょっと喋ったり挨拶するから、8分ぐらいとかでも、ね。なるほどね。うん。初コメありがとね。勝つんだったら、ばあさん。負けてもいいんだったらナイスさん。シンシンがコラボ送ってって言ってる。シンシンから送ってくればいいじゃん。
探すの大変なんだよ、こっち。うちはすぐ行けるけど。いつでも行けるじゃん、シンシン。12人しかいないぞ、シンシン。でもシンシン結構強いからね。頑張ってるもんね、バトル。ああまあ、わーさんね、歌歌ってくれるからね。わー、わーさんって人多いんだね。わーさんがナイスさんに歌ってるのを聞いた。へぇ、男か女かもわかんないもん。あれわーさん行くか。じゃあ待って、ごめんごめんごめん。はい、待ってて。そろそろミルクかな。ミルクだ。わかった、うん、ミルク作って渡す。ちょっとポット。いよいよ俺やるから。エミリーさんへ歌歌う。ヘイヨエミリー、誕生日おめでとう。お前のおめでとう。ヘイエミリーに誕生日を。どこのさ、農家のおっさんなん。じゃあ俺ルイジ見たくないんだけど。おめでとうよ、誕生日おめでとう。ヘイ、やばい、またバッあれがかかっちゃった。ヘイエミリーに誕生日おめでとう、歌うこの曲を。ヘイオレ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 オイエイ。ヘイ、おばあさん探すの大変なんだよ。見たくないって言われた。あっちから来た。一緒にいるんだからしゃあないじゃん。もうルーさんでいい？日刊16位になってる。人気の14位で探す。エミリーさん知らないと結構緊張するんじゃないか。ルーさん、ルーさん行く？人気の46位、日刊46位、人気の17位。わーさん冗談通じるかな。俺いじって平気。行く？一緒に。大丈夫か。ちょっとエミリーさんが今ミルク与えたら。尾藤さんと尾藤さん関係だから怖い。金子さんは、金子さんは絶対やばい。尾藤さんと関係あるから怖い怖い。震える。おばあさん行くか。おばあさん、常夏は怖いんじゃないか。常夏は、常夏はね。とりあえずワーさんならいいと思う。ワーさん行ってみるべきだと思う。ちょっとエミリーさんが終わったらワーさん行くか。歌歌ってくれるから切り抜きあげてもらえるしな。そう、常夏さんは勝てる気がしないからグローブの無駄遣いだと思う。勝てるところで結構勝てた方が、なんでワーさん怒ってるんだい。そう、切り抜きにあげてもらえるからね。あ、今ダメだから、みんなさ勝手に行くのはやめた方がいいと思う。うん、怒ってるって言ってるよ。わーさんがね、怒ってるって。鳩が飛びすぎちゃって。怒る人なの。わーさんから来てくれる？怒ってる？気まず。そう、鳩飛ばすとね、ほんと申し訳ないよ。鳩にね、怒ってる。そうだから、鳩に怒ってるイコール俺らにも怒られるから
わかんない。そりゃそうなるよね。俺見てくるわ、ちょっと。やめて、ほんと。ほんとめんどくさくなるわ。怖いって。あ、簡単には歌わない。事務所通してないから、みんな通してないだろう。あ、探してくれてる。エミリさんと決める。わーさん、ライブやってるわ。やめてくれよ、わーさんのさ、枠でさ、これルイージの元奥さんって書かれてんじゃん、ピン止めで。ルイージの元奥さんってピン止め書かれてんじゃねえかよ。やめろよ、こっちから行くしかねえじゃねえかよ。人気でわーさん、エミリさん行っていいの、おばあさんに。今ダメだよ、今ミルクあげてるから。後で行く、後で行く。繋いでくれる？こっちから行きますって。おばあさん怖えよ、おばあさん。怒ってはなかった、全然。ちょっと待って、ちょっと今ミルクあげてますって言っていて。エミ太郎さん、